ということで、リノディはもうこんな朝からメイクをしていきます。やばい、髪の毛が想像以上にさ、寝癖広すぎて。私の朝いつもこんな感じ。おはよう。きっと多分私の準備が終わるまでするから8時半まではすると思います。1時間、8時半までに髪もメイクも終わらせたい気持ち。終わるかな、終わらない気がする諦めモード。終わらないな、絶対。髪がまずボサボサすぎる。終わらない準備はないよ。だってないよね。でも7時半から髪ネアタイムが始まるんですけど、ちょっと私できそうにない。結構まっすぐなってくない？坂本選手とってもいい感じです。守りたいこの笑顔。守って本当に守ってくれませんか。私ね、本当は6時45分に起きたかったのよ。だけど眠いに眠すぎて結局起きたのが7時10分で、顔洗ってなんだかんだあだこうだして、したらこんな時間。てか私が7時半くらいに起きるのがそう、もうレアです。だから昨日早く本当に起きるために、早くならないといけないから、だからね、昨日は11時半にお布団に入ったの。でも携帯もせずに、もうすぐねお布団に入ったら寝れました、寝てました。でも途中喉が渇いて起きてしまって、夜中に3時くらいに一旦お茶をティータイムなぜかティータイムをして、でまた寝ました。私ちっちゃい頃寝るのが大嫌いな子だったんですよ。そうなんだけど、あ、ちなみに今日はショールームはこれしかしません。なのでこれのみです。
てかもう1月のあと6日の終わりなのが私結構ショックなんだけど、どんな世界線に生きているのと思ってしまいました。かなりショック。みんなの今日のご予定は？トレーニング？えらーい。わーかわいい、期末テスト最終日、かわいい頑張って。でもすっごい大事。すっごい大事、頑張って。期末テストの時はね、朝早く起きないといけないもんね。私も懐かしいです、期末テストとか。明日ね、全然話で期末テストの話、テストの話じゃないんだけどね、明日ね、私ね、フルフルに行けそうだったの、博多の。そうなのにさ、明日気なさそうで悲しい。めちゃくちゃフルフルのね、メンターフランスがもう食べたくて食べたくて仕方がないのに、なかなか時間とあそこら辺に行くタイミングがなくて。そう、もう私2ヶ月くらいフルフル食べてないの。もうメンタルフランスが食べたみたい。で、公園終わりに行こうとしてももう空いてなくて。でも最近ね、インスタグラムでね、フルフルはなんかインスタライブしてるんですよ。私結構それをじーっと見てたりするんですけど、一昨日くらいのインスタライブなんか見てて、あ、パンってこうやって作るんだみたいな。そうそう、マジで食べた。もう本当に美味しいの。あ、お湯が炊けた。今度博多に遠征するときにフルフルに行こうとかと思ったけど、フルフルを食べる場所で、ごめんなさい、フルフルを食べる場所で悩んでいますって。あ、確かに。あ、でもイートインスペースは一応ありますよ。なんかカウンターみたいなあるけど、確か場所はね、もうだからもう遠征してそのお家に帰るまでか、そう
家に帰るまでか、まあそのホテルとか取るなったらホテルの時に食べるとか。でも私的には出来たてに食べるのかトースターで焼くのが一番美味しいと思ってて、そうだからそれで食べてほしいんだけど、食べたい。なんかさ土曜日が昼夜公演なんですよ。そう土曜日が私2回公演で目撃者とドライブなんですけど、そうそうだから食べたいな。私本当に好きなの。一昨日目撃者は見えたけどフルフルは定期日で売れませんでした。そう火曜日定休なんですよね。そうそうそう、そうそうそう火曜日定休なんよね意外と。あ、紙レアタイム始まりました、始まりました、頑張ろう。ファンの方がさ紙レアタイムの画像を作ってくれるからさ、私はそれを1日1回載せていきたいと思います。とってもありがとうの気持ち。え、すごい、昼夜どっちも行きますだって。土曜日すごい、たまにね2回公演の時2回行きますってファンの方がいる。同じスケジュールですね1日。ありがたい、私も嬉しい、頑張れる。まあでも演目違うからね、私も髪型違うし、そのパレトラに関してはメンバーも違うから。ラバーが飛んできた。タカちゃん愛してるタワーありがとう。なんかリーゼントみたいになっちゃった私。最後まで見れそうですか。後でタワーの髪を描きたいんですけど、8時半頃見れそうですか、まで見れそうですか。なんか霧がいいところまでちょっとこれを終わったら描きたいんですけど、ありがとう。タカさんが昨日公園来てくださったんですけど、そうそうそう、私が前にいてもあまり見てくれなかった。目が合わんかった。ありがとうタワー、そして1350日、ありがとう。あと50日だったらまた記念日です。決して目をそらしはしない。そうだ、今月もあと公演がもうあとでも2回になったのか、結構あれですね、今月めちゃくちゃ公演が多かったんですけど、
つもありがとうだってありがとう。土曜日、明日、明後日、明後日か、明後日は私と渋井ちゃんがのみ確かあれだった気がする。そのチーム H からは2回公演なんだって。そうだから渋井ちゃんと私から同じ髪型出そうかななんて思ってます、思っとります。すごくない？めっちゃまっすぐなったくない？根気強くアイロンしたら20分ぐらいかかったけど。なんかもう肌が乾燥してる。はい、よし、前髪しまーす。スクショ載せるのはだってダメ、動画も載せるのダメ。ダメです。てか私ほんと YouTube にさ、ショールームが載るのもすごい嫌だ。でもなんか見逃してしまうファンの方がいるから、そういう方のためだったらね、あのいいんです。なんかしょうがないなって思うんだけどね、本当はすごい嫌だ。なんかショールームのなんか自分のね名前をね Google で調べた時に、その自分のショールームの画像があるのがすごい嫌なの。でももうしょうがないのかな、ないんだけどね。でもやだ。だからスクショタイムとかそういうのを載せてみのりーはアイメイクに移ります。アイメイクに入ります。とってもいいペースです。
着々とお顔ができていっております。毎日配信組はショールーム始めてますか？で、5期生がちゃんとさ毎日配信続いてるのすごいよね。やってるメンバーが多くてすごくない？撮りましたので、じゃあ現地も来てください。お友達を誘って待ってます。おはよう。私はコロナの時期に毎日配信を始めたんですけど、あの時に流れでそう始めていなかったら絶対に今でも続けていなかったことだと思うので、そう何回もやめようやめようと思ったんですけど、でもやっぱ私のショールームが毎日の楽しみですとか、そういうことをね言ってくださるファンの方がいらっしゃるから、やっぱりと思って、結局まだ今じゃないなとか思いながらしてたら、こんなだもう1350日も続いてしまいました。はい、いのちゃん、みんなしてないのかな、ショール
そう、気づいたらね。中間発表だって。むず。もう皆さんにお任せします。中間発表は祈り祈りの本気のまつげに移ります。ちょっともうちょっと周りのメーカーありますか。まつげかな。今は59分でいけそうな気がします。あと15分でしょ。ピンセットです。なんかこの部屋暗いんだけど。
できた。わあすごい、ダイヤモンド髪だった、すごい。私も今日お昼の髪型はできるように頑張ります。ちょっと待ってね、私まつげの時にも真剣になっちゃう。ゆいるちゃんとさ、いつも一緒にメイクしてるんだけど、公演の時とかお互いまつげの時はもう無口、それまでの時間はめっちゃ喋ってんのに、まつげの時は集中しちゃって無口になっちゃう。すごい顔が朝のおはようの時と大違い。ん？キラキラありがとう。乾かしてる間にチークをします。トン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 、
大変。なるめっちゃいいペースです。あとちょっと。キラーン。仕事今終わった。あ、お疲れ様。頑張ったね。また偉い偉い。仕事行ってきます。行ってらっしゃい。頑張って。みんな朝に私の配信見てくれてありがとう。あのお仕事がある方はもう本当に即退出してください。また明日の配信で会いましょう。今8時10分。え、ちょっと間に合わないか。ちょっと間に合わないかもしれません。でも前髪もしたいから。
できたかも。で、ここから仕上げタイムです。ちゃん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 、トゥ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 。なんかいい感じじゃない？でもね、私ほんと前髪切りたいよね。長いんだよね。なんかいつもさ、そのヘアアレンジしちゃうからさ、意外と長くてもさ、なんとかなるんだけど、ストレートにするとちょっと長すぎ。いや、切るのは後でにしよう。かわいいだって、ありがとう。ありがとう。もう、みんなは、いつもかわいいかわいいってくれてありがとう。
はようだった。おはよう。できたかも。このリップの色かわいい、めっちゃ私が好きな色。お腹空いた。ちょっとスマホを見とかないと。おはようだと。おはよう。皆さんおはようございます。ここが気に食わん。なんか変じゃない？うん、今はいい。固めちゃおう。あ、できたー。できたよー。
祈りの実が完成しました。30分までして終わりにしたいと思う。え、すごくない？私1時間で用意できたってこと？まだ普通はできなきゃダメだけどね。でも本当はもっと丁寧にしたいとこいっぱいある。できた。あのね、いつもオンラインおしゃべり会の時とかこんな感じうわーって終わります。準備をめっちゃ忙しい。現地の時は意外とまあああだこうだ夕張には時間があるんですけど、オンラインが特に時間がいつもなくてすっごい大変。うん、でもすっごい大変なんだけど、やっぱみんなの前では可愛いお顔でいたいっていう気持ちが強いんだろうね。だから絶対に完成はするんですよ。そう、完成はするんだけどもうバタバタ。実はね、実はのお話、完成しましたとかって言ってるのにすぐ追加します。私はすぐ追加します。こうやってまたキラキラさせてしちゃいます。ちょっとまつげもします。もう一回塗ります。いいんじゃない？いいのではないでしょうか。リップを持っていけばな。あー、持って
ホゲスティックも持って寝てるでしょ。おはようだった、おはよう。あとは何かあるかな。あ、そうだ、タカさんに書くんだ、書くんだ。ちょっと天才、とっても天才。お腹すいた、お腹すいた。なんだっけ、ご飯食べてね。何でしょう。あ、そうそう、だよ。はい、じゃん、タカさん、タワーありがとう。朝からありがとう。 OK? Are you ready? OK? スケッチブックは足りてます、ありがとう、ありがとう。気をつけて帰るんだよ、雪で滑らないようにね。分かった、信州まで気をつけて帰ってください。はい、では皆さんもアイテム朝からいっぱいありがとうございました。また明日とかにゆっくり配信したいなと思います。はい、ではランキング読みます。13位がオカモ、12位がポッケ、11位がともちゃん、10位がリツーさん、9位がいちごさん、8位が松山さん、6位がフラン、5位がはじむっち、4位がトマさん、3位が、え、はじめましてのことだ、スクーフ、スクーフ、2位がサセボンてっちゃん、1位がタワーをくれたタカさんでした。ありがとうございました、いつもありがとう。気をつけて帰ってくださいね、右見て左見て帰ってください。では皆さんも朝からありがとうございました。バタバタだったんですけど、私の朝って感じで、たまには良きでしょ。なので皆さんも本日お仕事とか夜勤頑張ってきた方も、はい、一日頑張ってください。ではまたね、バイバーイ、ありがとう。